ディズニー大好き夫婦アルエットです。今日はミラコースターを利用しまして、ディズニーシー、東京ディズニーシーのハッピーエントリーで入園したいと思います。本日6月6日ファンタジースプリングス開業日でございます。ものすごい人数ですね。6時53分に私たち到着しまして、これどっからどこまでがハッピーエントリーの列か私たち今分かっておりません。結構人はいっぱいいるんですけど、どっからどこまでがそうなのかちょっとよく分からなくて、一番端っこの列に並びました。本日は8時からハッピーエントリー入園なので、まだちょっと1時間ぐらいあるので、ちょっと様子を見つつ並んでみたいと思います。ミラコスタもハッピーエントリーで15分早く入園できます。ミラコスタは東京ディズニーランド、東京ディズニーシーどちらも利用できます。紙をいただけますの で、ここに時間が、ディズニーシー8時、東京ディズニーランド8時45分とこういう感じで時間が書かれておりますの で、場所なんかはこのコードで読み取って確認してから行ってください。この時間間違えてしまうとちょっとね、もったいないことになってしまいますので、この時間は必ず紙で確認してください。テレビの画面でも場所とか確認することができます。時間はここには書いてないですね。場所はこちらで確認できます。時間はこちらの紙、いただいた紙で確認してください。というわけで本日ハッピーエントリーなんですけれども、入りまして、とりあえず今日からファンタジースプリングス開業なので、入ったらもうとにかくすぐスタンバイパスと DPA を取りたいなと思っております。で、 DPA とスタンバイパス取ってからじゃないと時間が分からないから、モバイルオーダー取れないので、モバイルオーダーまで取ると、とりあえずね、その3つをまず取りまして、でもなんかそれだけでだいたい15分経っちゃうんじゃないかなっていう気がするけど、とりあえずそのままこうね、進んでファンタジースプリングスの方面を目指しますか。次、こっちですね。意外とさ、ファンタジースプリングスまで遠いからね。とりあえず15分で何ができるかって言われたら、何ができるのかちょっとわからないですけど、スタンバイパス取って、 DPA 取って、モバイルオーダー取って、ファンタジースプリングスの方面を目指すという感じでよろしいでしょうか。15分でできるの、それぐらいよ。それぐらいだよね。ね、というわけでね、じゃあ15分でまずじゃあそれをやりたいなと。とりあえずもうね、一番初めにやりたいことはスタンバイパス、DPA 取る。それですね。あとモバイルオーダーね。7時23分に保安検査場を通過しまして、思ってたより前の方でした。なんか1時間前ぐらいに並んだので、ちょっと全然後ろの方かななんて思ってたんだけど、思ってたよりね、全然前の方でしたね。なんか割とすぐ入れそうな感じです。ではまだ時間がありますので、もうちょっと並んで待ちたいと思います。7時50分になってゲートがオープンしました。なんかね、さっきキャストの人主導なのかなと、ね、ウェーブしたりとか、なんかその前に多分キャラクターかなんか来てたんですかね。ちょっとね、後ろすぎて何が起きてるのか全然分からなかったんですけど、なんか拍手が起きたりとか、手振ったりとか、なんかいろいろ皆さんしてらっしゃいましたね。今日はね、確かね、この前の時間、ハッピーエンドリーより前の時間にオープニングセレモニーも中でやってるはずなんですよ。ちょっとね、ファンダフルで当選した人だけが入れたはずです。私ね、応募しましたけど、なんか何も連絡来てないんで多分外れてるんでしょうね。そんな感じで今50分でゲートがオープンしまして、間もなく入園できます。ただいま8時12分。まず入って一番初めに、アナとエルサのフローズンジャーニー、これ DPA です、とアトラクションラプンツェルのランタンフェスティバル、こちらはスタンバイパス、これをまず先に取りました。でその後ちょっとレストランでちょっとごたついちゃって、だいぶね時間かかっちゃったんだけど、アレンデールロイヤルバンケットもモバイルオーダー取れました。でモバイルオーダーが本当はね、ラプンツェルのレストランも取りたかったんですけど、次取れるのが10時何分とかね、ちょっと2時間後ぐらいなんですよ。どっちかだけしか取れないなと思って諦めて、まずアレンデールロイヤルバンケットだけこれは予約しました。で10時以降でちょっとラプンツェルの方は、キャンセル拾いしたいかなと思っております。でほぼね、もう今ね13分、8時13分なんで、ほぼね15分、もうすぐ一般入園してきちゃうんで、ちょっとねこっからどこ行こうかなと、ちょっとね歩きながら考えましょうか。はい、じゃあとりあえずこの本日のね目標はとりあえず達成しました。ハッピーエントリーオープンしてもう13分ぐらい経っちゃいましたので、だいぶ人が減ってきました。このね、緑の右側の緑の枠があるところが私たち昨日泊まってた部屋ですね。だいぶこの辺り人が空いております。あ、すごい、オープンだからか、なんかみんなすごい旗をめっちゃ振ってくれてる。え、すごい、なんかちょっといいね、楽しいねこれね。はい、本日オープンでございます。でもやっぱさ、もうさ、ほとんどの人がもうみんな散ってっちゃったから、ほぼ人がいないですね。これ
どうしよう。なんかさ、びっくりするぐらいソアリンに人が並んでませんよ今日。これソアリンとか行ったらすぐ乗れちゃうんじゃない？ちょっとなんかびっくりするぐらい人が並んでません。もう全然この辺人歩いてないですよ。そうかそうか、もうみんなファンタジースプリングスの方に行っちゃってるんですかね。私たちでも9時40分まで入れないんで、まあちょっとそんなに早く行ってもあれなんだけど、びっくりするぐらい本当にこの辺に人がいないです。なんかあの閑散期レベルでいないです、人が。ハッピーエントリーの時間もうでも15分になりました。もうなってる。17分。あ、じゃあもう一般入園の人も入ってきた時間ですね。じゃあこれからバンバン増えていくのかな。ちょっとね、あのハッピーエントリー15分で何ができるかっていう動画なんですけど、ほぼ今日はあのスタンバイパス、ディズニープレミアアクセス、モバイルオーダーを取ってほぼ15分使い切ってしまいました。ハッピーエントリーで入っていればとりあえずほぼ全部一通りは取れるってことが分かりました ね。とりあえず一通り取れました。スタンバイパスもさ、結構9時40分からのスタンバイパスだったから結構早めの時間だったし、まあもしかしたら2個目も行ける可能性があるよね。全然いけんじゃない、いける可能性あるよね。というわけで、まあハッピーエントリー、今東京ディズニーシーはミラコスタと、まあ明日からなんですけどファンタジースプリングスホテルに宿泊した人のみしかハッピーエントリー使えませんが、ファンタジースプリングスのエリアに入りたい方はハッピーエントリー使ってみるのもいいんじゃないでしょうか。びっくりしました。ちょっとソアリン15分待ちなんで、せっかくなんて乗ってっちゃいたいと思います。20分になっちゃった。まあ間に合うか。ちょっと珍しいんでソバリに乗ってっちゃおうかなと思います。やっぱね、今の時期みんなにファンタジースプリングスにバーッと行ってしまうので、ソバリン朝一空いてると思います。20分待ちでございます。ソバリンが20分待ちってなかなかないですよね。まあハッピーエントリーなんでね、あれですけど、それにしてもね、多分みんな大体さ、ハッピーエントリーでもいつもここに来ちゃうと思うんだけど、今日はねみんなやっぱりファンタジースプリングスに行っちゃってますからね。ちょっとね、今の時期はもしかしたらソアリンに行きたいんだったらいいかもしれないですね。ソアリン出てきたらもう70分待ちになっておりました。ソアリン乗り終わって8時47分でございます。もうねだいぶ混んできちゃいました。やっぱりね、時間的に8時からハッピーエントリー入れて、私たち並んだのが、まあ、8時17分とか、まあ、もう一般入園しちゃってからの時間だったんですけども、それでもねまだみんな入ってくる前だったので、割とソアリンサクサクと乗れました。で、今日スタンバイパスも DPA も、まあ、ファンタジースプリングス初日ということもあって、結構ね混むかなとかいろいろ考えてたんですけど、割と、まあ、撮りたいもの全部撮れたし、で一応ソアリンもね、まあ、20分待ちって言いながら、まあ、多分そんなに待ってないんじゃないかなと思うので、まあ、ソアリンも乗れたし悪くなかったんじゃないでしょうか。もうでもね、どう見ても結構もう向こうの方まで、はいはい、いつも通りの光景ですね。もうねこっちまで並んでます。もうさっきね全然ねいなかったですけども、結構並んじゃってるんで、まあ1時間は確実に行ってるんじゃないかなと。ファンタジースプリングスの方のエリアにちょっとこれから行ってみようかなと思いますけど、まあとりあえず乗りたいものはとりあえず乗れちゃったし、まあ撮りたいものも一応撮れたしということで、ファンタジースプリングスやはり入場制限中ってここにアプリの方にね書かれております。そんな感じでちょっとねハッピーエントリー早い時間に来ると結構いろいろやれることが多いですね。割と入れたのもかなり早かったのでやれること結構多かったです。でハッピーエントリーで入ろうかなって思ったら、もうギリギリの時間に来てしまうと、やっぱ5分10分で入るのにかかってしまうとやれることがどんどんまた制限されてくるので、1時間前に並んで入れるといいんじゃないかなと個人的には今までのね経験上ちょっと思いますね。ハッピーエントリー入りたかったらやっぱり1時間前に来て並んでおくのが、まあ、個人的にはベストなんじゃないかなという今回の結論です。というわけで、あのハッピーエントリー早めの時間に来れば、まあ、割とやりたいこと何でもできるということが分かったかなと。なので1時間前にハッピーエントリーの場合は場所についておくと、それが一番大事なポイントなのかなと思いました。よろしいでしょうか。はい、そういうわけで、これから東京ディズニーシーにハッピーエントリーで入園したい方はぜひ参考にしてください。またこの動画が良かった、参考になったと思ったら、コメントだったりいいねだったりチャンネル登録もしてくれたらとっても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。さようなら。